いいじゃん。今日予想される最大風速は伊豆諸島で23メートル、関東の海上で20年150ミリなどと予想されています。気象庁は西日本では土砂災害や低い土地の浸水、川の増水や氾濫、高潮などに警戒し、午前のうちに備えを進めるよう呼びかけています。台風の今後の見通しについて気象情報担当台風による高波やあれの中をね。明日洗うか。でも明日雨か。いつも買ってるよね、うちも。コストコ行ってる？うん。あ、コストコだ。